はい、皆さんおはようございます。木曽の水量情報をお届けいたします。本日は、9月の14日、時刻は7時半になります。木曽川本流ですが、平水で、水質はクリアになっております。で、こちらは支流の神谷川ですが、こちらも平水で水質はクリアになっております。木曽地域ですね、昨日、今日と、小雨が降り続いておりますが、さほどね、水量は増えてないですし、濁りもね、入ってないです。以上です。